めんどくさい。ひよこ。いややけどハグしたろか。会いたいのわかるけど。サンデリア。井岡さん、YouTube デビューですよ。なんか、あの、写真嫌いやねん、ものすごい。視聴者数何倍やっけ？え？登録者数やろ ?130 人。それでも多いやん。多いやん。たしなみ YouTuber って言ってんじゃん。まあまあ、ノーノーノー。お疲れ様です。お疲れ様です。いただきます。乾杯。乾杯。はい。はい。お疲れ。これが楽しい。ね。これが。これが。うん。いや、まあ、どうでもいい。これでもなかなかやな。なかなかやけど。すごいよ、多分。いやいや。大きそう。すごいな、これ。大きいやろ。すごい。これなかなかないよな。打ってないね、これ。うん。厚切り。ない。かけていい？うん。どうぞ、どうぞ、どうぞ。うん。どこで買ってきたん？内緒。内緒。ほんまなかなかないよ、ね、な、な。ステーキや。うん。なかなか焼けへんかも。半生でもええんちゃう？いやいや、まずいかも。それは、大丈夫ね、半生がうまいかもから、うん。どこで買ってきたんですか？内緒。楽しいね。楽しい。最高や。ほんまや。めっちゃ楽しい。3日前にはこんなことになるとは思っていなかった。さあ、今朝言うねんな。何に冗談言うとるんかよな、今日忘れたっけ？今朝やで、今朝。フットワークすごいっすね。ほんで。ほんで、まず、ついてくるのもすごいやで。え？ついてくるのも。そうっすね。この肉もうまそうやな。どこで買ってくる？内緒。安いで、これは。それと、多分。わあ、最高。めっちゃうまそう、これ。切ってくわね、壊れへんかも。うまそうやでね。うまそう。これ。あれ、愛ちゃんが美味しい言うと。愛ちゃんって誰ですか？この人の奥さん。奥さん。若いっていう噂の、可愛いっていう噂の。可愛いかな、若くもない。まあ、若くもないし、可愛くもないで。アイさん、可愛い。賢い。可愛い顔してる。賢い人。おにゃんこクラブって知らんよね。知ってますよ。おにゃんこクラブ。知ってる、知ってる。城之内さんが言うの知ってる？ああ、知ってます。演歌歌手に似たり。そうそう。それによく似てる。めちゃめちゃ可愛いですよ、この。似てる。なんでそれ可愛くないって言ったんですか？可愛くないとは言ってない。何時だって、社長の奥様だよ。めったなこと言われ、うん。いただきます。呼ばれ。どうぞ、もういける？大丈夫？それもっとやがんで大丈夫ね。この人も生ですわ。ほんま。やばいで。どう？うまい。うん。うまい。うまい。うん。ちゃんと火通すやつのことちょっとバカにしてるんだ。そうなの。あらら、あかんも。あんなもある。めっちゃうまい。ああ、そう。パンめっちゃうまい。うん、うまいよな、これ。うん。もうええやろ。まあ、何でも。もう我慢できる。チョコある。ああ、そう、うまい。うん、うまい。これいいって。やばい。よし。うまい。ああ、そう。うまい。これもええかも。うまいかも。
めっちゃうまいっすよ、この肉。横焼こうじゃん。言わん。なんで？何でしょう。食べたかったら、ようかさん呼べて。言わん。肉は飲み物やな。うん。うまい。ほんまにうまい。うん。これ問題かも。身の。男の料理やなぁ。うん。野菜ゼロ。楽しいよな、あんまな。うん。まだ登らんでいいじゃん。これ、ここから帰った。ほんまに。駐車場来たなんて、ビール買ってこなかった。それ何が有名なの？ご存知だ。何が有名なんですかね。なんかよく聞くよね。クライミングする人が結構多いと。うん。うん。まあそんな岩あるん。うまい。硬くない？うん。硬くない。場所によるんか。この子、うん、うちに貸し与えてくれると。ああ。うん。代わりに取らんから。持っていかんから。吹田の人間はそんなんか。そんなんやで。特にこいつ、人のポテトすぐ取るからな。マックで言ったら、ほんま。大嫌いやったもん。それちょっと言うわ。人のポテト勝手に食って散々食った後にちょっと余ったやつ燃えらんって返してくる。昔からか。昔からやっぱ今も。甘やかすから。なんか野菜買ってきたらよかったね。な、さすがにさ。たまねぎかまやか。なんか俺らが壊してもうてるみたいな感じ。完全に。食べるや食べる食べる。いっぱいあるよ、これ。残したらもったいない。いくらでも食えるわ。白味噌買ってきてよかったかな。パンあるんだよ。エヴァン。サニーサイズ。うわ、身のうま。身のうまい、これで。あ、ほんま。あ、おいしい。うん、めちゃくちゃうまい。うまいな、これ。これもいけるのかな。なかなか渋いやん。うん。どこで売ってるとか言わないが。片方ね。この身のも。麦をこれも焼けてます？焼けてる。焼けてる。パンに乗っけて食いたい。うん。パンを食いたい。うん。うまい。うん。合う。なるほど。この麺のうまいっすな、ほんまに。うん、めちゃくちゃうまい。え、こっから、どうやって行くの？その、登山口まで。なんか多分すぐそこなんす。ああ、そう。うん。そんなに遠くないはず。うん。そのロープウェイは？ロープウェイ、ちょっと歩かなあかんから、うん、朝一回送りますわ。ああ、そう。うん。うん、多分、ようかさん歩かれへんちゃうかな。歩かれ。3、40分か。そら無理。そら無理無理。1時間ぐらいやったらな、ボツボツ登れるかもわからんけど、2時間も弱るかも。うん。俺と井岡さんはそんな歩かれへん。ミノとか牛タンもええな。うん。うん。ミノさっぱりする。歯ごたえ最高や。サクサク。あんなスーパーで売ってるもんなの。言うたらあかんって。大丈夫だよ。焦げたやつ俺んとこばっかり。いやいや、これも焦げてる。喧嘩するなよ。そういうやつなんすわ。こんなとこまで来て。この赤毛言ってたという男は。ついた人間は。すぐ絡んでた。古い友達の。もうめっちゃ古い。ああ、そう。うん。こういうかか。うん？こういう。こういう。うん。七代目小林、もう覚えてる。なんだ肉専用スパイス。これにしよりうまい。なあ、これはうまい。うん、俺ちゃんもピンとこんかった。俺テレビで紹介したんこれ。ああ、マジで、うん、うん。江坂やろ、会社。あ、ほうな、うん。これはほんま美味しい。え、同じ年なの？まあ、ここ？うん。まあ、うん。
で、かんちゃんやるのは1個下やろ。1個下。かんちゃんの1個下。うん。でも78年生まれ。78年生まれ。学年が1個。空手やっとったらしい。誰ヒロカさん。ああ、そう。おかみさんも。いや、俺は勝利に。勝利に。なんで笑う？何がおもろかった？こっち空手。空手。ん？どれぐらいやっとった期間。黒帯取ってやめた。やるの黒帯、うん、嘘お前。やるな。それすごい、すごい。見る影もないやん。ほぼほぼすごい。見る影もないやん。初段取ってやめた。何年5年ぐらい。なあ、そうやな。通ったら誰でも取れんねやな。おいおいおい。少林寺やったら肩とかあるんちゃう？肩。肩よ、あれは肩。肩できるんじゃ。もう覚えてないけどな。少林寺って言ったら、あそこ本家じゃん、高松。そうです。な。そうです。行きました。ああ、合宿で行くの。なんで高松だし。あそこ発祥の地やん。そう。少林寺の。そう、そうなんだ。え？少林寺って中国の萌え、中国から来たけど、日本で。行った高松。そう。行きました、行きました。何やろ合宿で。あ、僕、高松で。空手何やってた？言われ。何やった？言われ。ヨーカさん、秘密多いな。ミステリアスやな。謎の人間や。空手1ヶ月。いや、うちに仕事を。手伝いに来てもらいだした当初、うん、わし空手やっとったからな。うち我慢してくれて。俺も忙しいから、そうだなみたいな。わあんま知らんし、来たばっかで。なんか言うとるわ、思って。忙しい。で、だんだん2、3年して、こう、打ち解けてきたときに、空手どうなんすかって言ったら。1ヶ月や。吉本言うたな、あのタイミングで。1ヶ月も1ヶ月、2回ぐらいしか行った。1ヶ月のうちな。お前黒帯やのに全然少林寺マウント取れへんかったな。全く、やってたっていうのはチラッと聞いたぐらいやわ。ああ、そう。やってたよ。ここあれやで、剣道。ああ、かんちゃん剣道。そうらしい。剣道っぽいけどな。それ見たことはないで。剣道っぽいっていうのよう分からへんけど。もう剣道やってそう。そうやろ。総理大臣の橋本龍太郎の死んでる。うん、釣れらしい。橋本龍太郎釣れ？釣れ。息子があがんな。うん。あ、息子が釣れ？じゃあ、息子と一緒にも練習してた。龍太郎ともやってたんですか？龍太郎ともやって。もう敬語なってもたわ。とんでもないの出てきた。ほんと。マジで走りゅう。息子はあかんな、ガクは。いる？ちぎったんかい、ちぎった。ぺったんこや。ガサツ。わかるわ。意外にちぎれへんのに。もっととか、ぐっちゃー良さゼロや。え、それ、五歳児たちの何番あるの？ 1700？ いや、そんななかった。出すな。険しいんちゃうか。険しいんちゃうか。ちょっと。それはあんまり距離に対してちょっと時間がな。なめとったらお前らやめな。ほんまに。途中途中の景色がめちゃくちゃ綺麗。この山。うん。ええ山やな、言うて残って。よっぽど嫌な思い出やな。何された？レイプに近い。連れてかれて。そやな。グッとザック倒されて。倒されて。で、そうこう言うてる間に、アキレス腱切ったんすよ。で、2年登ってない。で、久しぶりにこないの大戦登って。ほんで、筋肉痛で歩かれへんの。じゃあ、大丈夫な？いや、全然大丈夫じゃないんすよ。ほんまに。半期ほぼ1年かかったもんな。その間仕事は？車椅子で現場で。マジで？ロケ行ったらしい。車椅子でロケ行ったらしい。AD に押してもらって。AD に押してもらって。
女の子の AD に教えろ。お荷物。生命分。会社やば。やばいよ。会社もやば。ガスか。退院もだから無理やり早く退院させてもらって、3日後ぐらいにロケ行って、車椅子で。あの、新世界で人力車押してる人の再現ドラマを撮ったの。車椅子で。で、もう、用意スタートっていうのが仕事やから、車動かして、用意スタート言ったら人力車動かんと車椅子動いて。いや今作ったやろそれ。ほんまや作ってん作ったやろ。何回目お披露目今。お披露目は多分10回超えてる。人力車あったな、浅草でこの間。あった。なあ。かっこいいよな。かっこいい、人力車やってる人、浅草さん。かっこいいわ。みんなどこまで。まあまあな、ふざるな、ローランだ。俺らでけへんな。無理。二人組自分で言うのはいいけど言われた気にするな。なんでやろう。パンもうまいね。ああそうそう、ちょっと待ってちょうど。ちょっと切る、パン美味しいよ。うん。まあ大体なんだろうな、ほんま怖い。全然怖い。炭水化物美味しいよな、ほんま。美味しい。なあ。うん。うどんは好きやけど。やっぱ世に瀬戸おったらパンの減りがすごい。ああそう、うまい。うん、美味しいこのパン、ね、このパン美味しいな。美味しいよな。ほな、最後の締めにどう？セト。いただきます。セトおったら余ること絶対ない。あったらく。あったらく。あっただけ。うん、そしてこうなる。ね？太っていく。赤木さんも痩せたな、ちょっとな。痩せましょう。な。やっぱわかる。わかるわかる。8キロぐらい痩せる。ああ、そう、うん。ランニングで。痩せるもんやな。痩せるもん。これは、どうな？治るやろか。腹ね、やっぱ最後ですね。脂肪。うん。僕も、全然。あかん。減らん。うん。いや、だいぶ減ったんですけど、やっぱ残ってる。さすがに野菜ゼロで肉ばっか食ったら油すごいな。よく食えるな。年取ったら肉より魚がうまーてーって言えるなようになる。でも魚はうまいで。魚は魚で。美味しい。あ、うん、その魚が嫌いや。ああ。あの骨のある魚。ああ。まあ、全くだ。強がってんね。強がってんね。え？強がってんね。そう。まあ、そうですよ、ね。魚がうまいって言いたい。言いたい。まあ、健康に会えみたいだね。二人とももっと。死亡って見られとった、ね。健康にまず。一ビリやがって。だって俺、たまに魚飼って焼くもん。人間やったら誰でもするわ。お前せえへんやんけ。家のことせえへん。やるな。そっちにフォーカス合ってんだよ。魚食うか食わんかの話。家のことせえへん。家のやるな、それ。全くせえへん。洗濯機の回し方知らん、まだ。やるな。洗濯は俺もちょっと豆そうなのよ。なぁ。まったく。全然豆じゃん。いや、豆だけ見えへん。いや、なんとなく、スイタの人ってなんか、精神的で。そう、クシノキの絵悪い影響ちゃう。男女平等みたいな。そう、クシノキは悪影響。悪影響やな。目障りやな。ああ、それ言われたら困るよな。みんなが集まりとか。黙れやって。余計なこと喋んな。大体みんなで集まったら俺が何もせえへんっていう説教から始まる。なるなるなる。男はそれでそれでええ。いや、ほんま。ほんまそうや。チャリチャリだろうな。いらんことせんで。そうそうそう。俺も岡山で田舎やから、やっぱそういう気質が、もう未だにやっぱ違うわよ。大阪は都会的で、平等な感じするけど。うちの味なんか何にもせえへんから。亭主関白の。亭主関白。で、それ、母親もまあ昔からそれやすい。そう、それで、うん、それで成り立ってるみたいな。普通なんやな。あんなもん絶対通用せん。俺もそうやと思うわ。よっちゃんじゃなかったら通用してへんぞ、みんな。ようこさん、全然怪我の。亡くなったんやわ。ああ。怪我だけやったの、昔。うん、見たらあかん。ねわ。そっちそこはあかん。ぼちぼちお開きにしてな、あいさしんどいかも。
まあまだ大丈夫です。寝られへん。え？寝られへんやろな。なんか寝られへん。まあ俺はすぐ寝るけど。まあそう。ほんまびっくりする。なんでそんなすぐ寝れんの？寝れんよな、うん。いや俺ほんまどこでも寝れんな。ほんまに。ここもよう寝るで。寝たら。そうやな。かんちゃんも割と寝る方や。寝る寝る。余裕は言われたな、今。お前はびっくりしたんやから、ほんま。奥穂高屋で明日って、この人。大丈夫？いや、あの動画見て。ほんま気絶したように見とったから。あの動画見て、めっちゃ怒られて。うん、俺トイレ行ったの分かった。わからん。トイレ行ってた。うん。夜中？うん。足湯も行った。え？足湯。嘘やん。うん。ほんまかいな。うん、めっちゃ楽しむやん。うん、楽しむよ。かんちゃんは、楽しもう思って寝てる。もてかいの。いや、寝られへんかったんちゃうと。うん。お前のいびきがうるさかったから寝られへんかっただけやん。そんな外に避難したへん。それを優しさで楽しみたかったからって言ってるけれども、あれは優しさやん。足湯に行ったり。そうせなやってられへんかったやん。あいつ。寒ない？寒ないです。大丈夫です。寒いですか？これもうちょっと寄せたら、ようかさん。どういうふうに？これ。来たぞ。まあ、そういう意味。で、大丈夫だよ。大丈夫。俺、さすがにこれ、奥方でこれ、回収したから。なあ、やるよなあ。あ、嘘。うん。あ、嘘。俺捨てた後あ、まあ、そこにあったから、朝、起きたら。これ、まずいやろ、と思って。民度が違うわけよ。ね、ほら、めちゃめちゃまずい。慣れてるから、昔のこと知ってるから。嫌な日、あ。嫌やな。それもどうぞ。これ。焚き火っていいよな。子供喜ぶよな。短パン意外と寒い。寒いやろ、そら。ただ動くもめんどくさい。長ズボンある。長ズボン一応ある。ええな、これな。最高や。これやると撮ったら。撮ってます。今映ってる。ずーっと。これも。うん。やめてよ。でもこれ出したら怒られんか。駐車場で火燃やす絵とかバーベキューしてる絵とか。あかんから。いやあかんちゃうか。まあ100人しか見てへんから大丈夫やと思うけど。街の明かり見えてるけど。あほんまや。どんなにあれよな、離れとっても遠くは見えるよな。見える。あれは困んねん。なんで？ん？なんで？見えてるからもうすぐやなぁと思って。全然違うから。あの、竹沢の下りはきつかったわ。目ってほんまよう見えるもんやなぁと思う。全然近づけへん、見えてんのに。ええとこやな、しかしあそこ。ほんまええとこ。上小路からこう見えるとこ。別世界ですよね。素晴らしいよな。あっちの方行きたいやな。小山とかね。立山行きたいな。ねえ、綺麗なとこやな。素晴らしい。剣岳行きたいねんな。まあ、あれ、人間がいたらあかんとこやってみたいけどね、昔は。ああ。それは、あれらしい。別に、やりえって。あの、ワイン何も飲めるまちゃん、ワイン2リッター相当は残った。くっせえやん。マジで。くっせえあれな。20キロ。もう俺、だいぶ寝とん。ミュエルとか関係ある。鍛えたらええねん。確かに。ああいう人はもう元々あれやな。持って生まれた体力がある。うん、そういうタイプ。ごつやな、体。やっぱあるよな。さああるよな。先天的な。体もごつやな、あれな。今さ、ちょっと無理だよ、ね。追いつこうと思ったな。少林寺やってたから。少林寺やってたよ。週2回行ってたよ。うん、めっちゃ行ってるやん。週2回5年。楽しいよな、しかしな。こんなの。楽しいですよね。うん、
マリさん、ロープウェイ9時からです。え、あ、そう。9時からか。だいぶ時間あるなぁ。え、登らへんの？いや、登りますよ。登りますよ。いや、歩いて。歩いて、歩いて。うん、ここで一緒にロープウェイで行ったらな。ロープウェイで行くんか、行くんかな、もう。それはそれでありやけども。ね、これ見てるの映ってるやろか。映ってます。かなおっさんが4人で喋ってるの誰が見んねん。ほんまに。いや、ほんまにな、うん。誰が見んねんと思うけど、見る人はおんねん。おんねん。これが。長ズボンだけはあかん。どんな、どんな意地やん。スライ以外何もない。スライ以外何もないっす。山登ったぐらいじゃカロリー消費せえへんかもしれない。うん。こんだけ取って帰る。ああ、そう。カップラーメン？いや、コーヒーも。やるなぁ。そんなの飲んで寝れる？寝れます。また言われてる。絶対はあかんけどな。標高があそこで1500ぐらい。どこ？唐沢。唐沢。上高地で、上高地で1500ぐらいあるんですよ。上高地で1500。な、うん。しかし、あんな高いところに、こう、広場があるもんやでな。あ、そうね。ねえ、うん。しかも風が少ないよな、そのな。うん、反対、えぐかったもんな。えぐかった。何が、何が。風が。俺も精神的にやられてるし、あの時。うわ、ちょっと見に行こうの。余計な飛んで帰ってくるし。何これ、登ってきてるやつおるし。アホか、あいつが。あいつはアホか。カンタ死にかけた後な。あ、よーしかせたな。そう考えたら、あの辛さはほんまようできた土地やな、あそこな。ようできた。やるな、すっごい。うまい。うまいっすよ。うん、走ろうとしてやってるだけすごいわ。すごいよな。うん、母ちゃん毎日走ってんねん。もうやってる。すごいけど。東京でも走っとったよ。うん。偉いなぁ。もうあれでもうほんまへこんだ。あ、奥方で。これはあかんと思って。こいつに抜かれた。あ、そう。パーップしてたから、やっぱーと思って。めっちゃ笑ってる。なんてやねん。いや、なんてやねん。いや、いきなりな、行くよから、びっくりだ。ほんまに行けるのかな。向こう？うん。いや、これほんまに最初、かんちゃん気使って、うん、俺にプレッシャーかけんように、うん、ゆっくり後ろからついてきてくれてんねやと、うん。全然ついていかれへん。ああ、そう。その体力のなさがもう怖かったのと、うん、高度感が怖いので、まあ、怯え切ってもうでも、帰れるんかどうかわからない。まず、舐めたらあかんで、でも、山頂から帰りは元気やったもんな。うん、下り、うん。高度感がなかった。あの、帰りのあの道は。崖以外のところも高い感じがあるの。だから、行きは崖ばっかやったから、この道帰りたくないな。帰りが怖いよな。でもあっちも危ない。帰りの方が危ないと思う。そうよ。多分。感じ方がこれ、違う。違う。うん、帰り俺良かったと思う。この道だったら行けるわ。怖くないから。でも俺、もう足来てるから、踏ん張られへんよ。うん、だから、それが怖かった。ズドーンこけとってあげて。あ、死んだと思って。死によった。ちょこーんと座っとった。で、つるんと滑ってから、先に行ってもらいました。下りやから。うん、まあ、いや、まあ、落ちてこらなかったかも。転がってきたらかな。危ない。あんなにつるんとこけるかね。あんなところで。よかったな、あそこで。あそこで。あそこじゃなかったら死んでくる。まあ、あそこやから、気抜いてるっていうか、あ、滑るやろうなと思いながら自分も踏んでるし。受け身取ってた。もう、寝た方がいい。もう開きにし、うん、うん。もう明日の朝やな、これ。これ置いとこうか。うん、寒すぎて。
寒すぎて。そりゃ寒いわ。鳥肌立ってる。どんなぐらいなの？え、長ズボンあるん？あるよ。履き替えていい？履かんって言うてる。絶対な。めんどくさい。うん。そんなお前がめんどくさいわ。かまってあげて。ほんまや。持ってきてあげて。じゃね、じゃね、じゃね。持ってあげて。じゃね。ガイタタタタ。星の数ほどタイトル。アリサの寝てるやん。そりゃしや。怖がった。怒られた。会いたいのわかるけど、会いたいのわかるけど。ピース。なるほど。ピース。あ、でも寒い。どうしたどうしたどうした。どうした。嫌やけどハグしたろか。嫌やけどあくまでも。